中国の鉄道は日本と比べて圧倒的だ。そう自負する一人の男がいました。中国の大手商社に勤めるエリート社員であり、日本を見下す発言を繰り返してきた人物。日本の鉄道を100倍を取っているとあざけるように言い放ち、社内でも有名な存在でした。しかしそんな彼が日本出張であるものを見て絶句することになります。彼は自分の発言をひどく後悔することになってしまうのです。日本なんて中国の100分の1の価値もない。そう吐き捨てたのは中国上海の大手総合商社に勤めるエリート社員ワン・チーリン。営業部マネージャーとして高い成績を誇る敏腕でありながら、その傲慢な態度と極端な日本嫌いで社内外から一目置かれていました。普段から彼の口から飛び出すのは日本を見下す発言ばかり。日本の技術なんて我が国のコピーか。文化も経済ももはや過去の遺物に過ぎん。そんな言葉を会議中でも廊下でも食事中でも構わず口にしては周囲を不快にさせていたのです。中でも彼が最も強い侮蔑を示していたのが日本の鉄道。正確性、清潔感、笑わせるな。我が国の高速鉄道を見てからい。東京の満員電車、こっちは5分おきに座れるぞ。そう言い切る姿に同僚たちは辟易していました。ある日の昼休み、社員食堂で彼はスマートフォンを取り出し、中国の最新鉄道プロジェクトを映した動画を周囲に見せびらかしました。この速度、日本には真似できん。そう誇らしげに言い放つと、誰も何も言い返せず、ただ曖昧にうなずくだけ。ワンの言動には、すでに誰もが逆らうことを諦めていたのです。上司が日本企業との提携方針を話す時でさえ、彼は小声でどうせ失敗すると冷笑を漏らす。その態度に、部下たちは息を潜め、同僚たちもなるべく距離を取るようになっていました。俺が日本に行く。時間の無駄だ。そう繰り返す彼の言葉には、明らかな侮蔑が込められていました。それでも誰一人として、彼に反論できない空気が社内には漂っていたのです。しかし、その空気が一変する日がやってきます。ワンのデスクに、一通の出張命令書が届いたのです。行き先は日本、東京。彼が最も見下し、軽蔑してやまなかった国への訪問。命令書を見た瞬間、彼の顔に一瞬だけ戸惑いが走りました。それでも、次の瞬間には不敵な笑みを浮かべ、こうつぶやいたのです。ちょうどいい。あの国の現実を見せてもらおう。その言葉の裏にあるのは、揺るぎない自信と傲慢さ。彼にとっての日本は、ただの劣等国。そんな国に行くことすら、自身の名誉に反するとすら思っていたのでしょう。けれども、誰よりも日本を否定し続けてきたこの男が、まさかその日本によって、自らの価値を根底から覆されることになるとは、彼自身、まだ夢にも思っていなかったのです。出張命令の内容は、日本、東京都郊外にある中小企業との新規取引開拓。滞在はわずか1日。朝に現地入りし、午後の商談を終えたらその日のうちに帰国するという、まさに短期決戦でした。当然、ワンにとっては不本意な任務でした。なぜこの俺が、日本の、それも中小企業ごときと会う必要がある。そうぼやきながらも、上層部の命令には逆らえません。気を取り直すように、彼は得意の完璧主義を発揮して準備を始めました。商談時間から逆算し、空港から目的地までの移動時間を徹底的に割り出します。彼の目は、まるで作戦立案中の軍司令官のように鋭く、冷徹でした。無駄を省き、最短で動く。時間のロスは一切許さん。そう口にした彼は、日本の鉄道網を独自に分析し始めました。都心は人が多すぎて時間のロスが多い。郊外を直撃するのが得策だ。さらに、現地の駅構内図、エレベーターとエスカレーターの位置、改札の数まで事前に確認し、綿密な移動ルートを構築。各駅停車で人の少ない車両を選び、次の急行に乗り換え、これが最適解だ。彼は得意げに部下たちに説明しましたが、その説明に誰も反論する者はいません。部下たちはただ、はい、わかりましたと従うしかなかったのです。ある若手社員が大丈夫でしょうか。日本の通勤ラッシュは壮絶だと聞いていますが、と口にすると、ワンは鼻で笑いました。はあ、通勤ラッシュ、いちいち大げさなんだよ。あの国は、その傲慢な口ぶりに、若手は口を閉じ、沈黙が流れました。周囲の誰もが、この出張、大丈夫なのかと、内心で不安を感じていたのです。だが、
ワン本人は余裕そのもの。前夜には上着をピシッと整え、革靴を丁寧に磨きながらこうつぶやきました。すべては計画通り、向こうの連中に我が国の効率というものを教えてやる。しかしその計画は数字とデータの上だけで組み立てられた極めて脆いものだったのです。現場の感覚、文化の違い、そして日本人特有の秩序と空気、それらを一切理解しようとしなかったことがやがて彼の足を引っ張ることになるとはまだ誰も知りませんでした。出張当日、ワンは予定通り羽田空港に降り立ち、迷いのない足取りで電車のホームへと向かいました。これが日本の鉄道か。さあ、見せてもらおうか。彼の口元には余裕の笑みが浮かんでいます。指定したのは各駅停車。人の少ない時間帯を狙ったその車両は驚くほど空いていました。やはりな、日本の通勤ラッシュなど都市伝説に過ぎん。そう吐き捨てるように言いながら、彼は6人掛けの座席を4人で独占。隣席には自分のコートとカバンを放り出し、足を組んで深く腰を下ろしました。部下たちも言われるままに座るが、その表情はどこか硬い。何せ通勤中の車内で堂々と居場所を広げるその態度は明らかに場違いでした。ところがワンは周囲の視線にも全く無頓着。A 社の買収額は秘密にしておけ、 B 社は強気に出れば情報してくると大声で社外費の情報を話し始めたのです。部下の一人が慌てて声を潜めようとすると、ワンは不快そうに睨み返しました。何を気にしている。ここは公共の場だぞ。聞かれて困る話などしていない。だがその声は車内全体に響き渡っていました。乗客たちの視線が次第に集まり始める中、さらに事態は悪化します。彼が無造作に通路へ置いたカバンに乗り込んできたサラリーマンが気づかず蹴飛ばしてしまったのです。カバンを蹴られたワンははっきりと舌打ちをし、邪魔するなと吐き捨てました。座席に座っていた男性が我慢の限界を超えて声をかけます。すみませんが少し静かにしてもらえますか。それに対しワンは顔をしかめながら冷笑し、こう言い放ちました。静かに。公共の場で会話するのが悪いのか。嫌なら降りたらどうだ。その言葉に車内の空気は一気に凍りつきました。日本では当たり前とされる空気を読むという感覚を彼は完全に持ち合わせていなかったのです。周囲の乗客たちは視線をそらしつつも不快感をあらわにし始めます。部下たちももう何も言えませんでした。一人が小さくため息をつき、別の一人は窓の外に視線を向けて沈黙。なんだ、俺が間違っているとでも言うのか。そう睨みつけたワンの瞳に自制の色は一切ありませんでした。彼の中では自分のやり方が常に正しい。周囲のルールも文化も礼儀も全て劣った価値観として切り捨てられているのです。けれどもそんな横暴な態度に車内全体の空気は静かに怒りをはらみ始めていました。表情に出さずとも声を荒げずとも、そこに確かに存在する日本人特有の見えない圧力。ワンはその圧力に全く気づかないまま自らの計画通りの工程を淡々と進めていくのでした。静まり返る各駅停車の車内。それでもワンは自分の行動を顧みる様子はみじんもありませんでした。完璧な計画に問題があるはずがない。そう信じきり彼は次の乗り換え駅に到着します。ホームに降り立つと、そこにはすでに次の急行電車を待つ通勤客の長蛇の列。それを見た瞬間、ワンは鼻で笑いました。これが日本の通勤ラッシュ。我が国なら10秒で解消される。そうつぶやいた彼は、列の最後尾に並ぶことなく、強引に人波をかき分けて前方へと割り込み始めます。前に出ろ、と部下に命じ、遠慮も配慮もない行動を取り始めるワン。列を乱され、肩をぶつけられた人たちの中には、睨みつける者や怒声を上げる者も現れました。順番を守って、そう叫ばれても、ワンはまるで聞く耳を持たず、効率を優先して何が悪い、時間が最優先だと突き進むのみ。その態度に、部下たちも言葉を失い、ただ後ろに従うことしかできませんでした。空気はすでに最悪。それでもワンは全く意に介さず、急行電車の到着に向けて一層動きを早めます。やがて電車がホームに滑り込んできた瞬間、ワンの表情が一変しました。ホームにはかなりの乗客の列があるにもかかわらず、車内が想像以上の混雑ぶりだったからです。これ、乗れるのか。思わず立ち尽くしたその顔には、あざけりではなく初めての戸惑いが浮かんでいました。しかし乗らないわけにもいかず、乗客たちが押し合いながら乗車する中、
ワンは勢いよく体をねじ込みました。問題ない。これは想定内だ。そう自信たっぷりに言うものの、実際の状況は全く違っていました。車内は人間圧縮機と呼ぶにふさわしい密集状態。ほとんど動けない状態のまま、無理やりスマートフォンを取り出そうとしたワンの肘が、隣にいた女性の脇腹を直撃しました。いた。小さな悲鳴に対し、ワンはこんな狭い車両が悪いと逆ギレし、顔を背けるだけ。さらに、電波の悪さに苛立った彼は、スマホを頭上で振り回し、その動きが再び隣の女性の髪に引っかかる始末。やめてください。女性がはっきりと声に出して抗議するも、ワンは舌打ちとともにこう言い放ちます。文句があるなら、もっと広く作れといい。こんな設計だから問題が起こるんだ。その傲慢極まりない物言いに、車内の乗客たちは次第に怒りを募らせていきます。口には出さずとも、その視線は明らかに険しいものに変わっていきました。部下たちはバラバラの位置に乗車しており、ただスマホを握りしめながら、冷や汗を流していました。もう限界だ。そう目で訴え合う彼らの顔には、不安と疲労、そして無力感が入り混じっていました。一方でワンは、自らの行動を一切顧みることなく、こうつぶやいていました。すべては順調だ。予定より早いくらいだな。そう信じて疑わない彼には、目前に迫る崩壊の予兆など、全く見えていなかったのです。予定された乗り換え駅が近づいてきた車内で、ワンは腕時計に目を落とし、満足げにうなずきました。完璧だ。計画通りだな。しかしその瞬間、電車が駅に到着しても、彼は一歩も動けない状況に気づくのです。車内の混雑は、彼の予想をはるかに超えていました。おい、道を開けろ、降りるんだ。そう叫ぶワンの声は、まるで雑踏の中にかき消えるよう。乗客たちは皆、身動きすらできない状態で、誰も彼のためにスペースを作る余裕はありませんでした。仕方ない。次の駅で降りればいい。そう自分に言い聞かせながらも、心の奥底に初めて計画の狂いを感じ始めたワン。次の駅までの時間も、彼にとっては焦燥の連続でした。つり革を握る手にも自然と力が入り、額にはじっとりと汗が浮かびます。だが、その次の駅で降りようとした彼を待ち受けていたのは、さらなる誤算。再び車内の混雑に阻まれ、またしても降り損ねてしまったのです。人々は無言のまま押し合いながら乗降を繰り返し、ワンだけが完全に孤立していました。その時、彼の脳裏に初めて、遅れるかもしれないという不吉な予感がよぎりました。このままではまずい。焦る彼の目の前に現れたのは、終点の文字、つまり、乗り過ごしによって、彼は商談予定地から完全に離れてしまっていたのです。慌てて折り返し便を調べると、運悪く10分以上の遅延という文字が目に飛び込んできました。こんな時に限って、彼は歯を食いしばりながら、スマホを乱暴に操作します。車内のざわめきも気にせず、画面を睨みつけるその姿は、すでに余裕などどこにもありませんでした。その頃、別車両に分かれていた部下たちも混乱の渦中にいました。予定の合流地点に向かおうにも、駅構内の複雑さと人混みに阻まれ、スムーズに再集結することができません。それぞれが別方向に動く中、連絡を取り合うスマホの声もどこか焦りを含んでいました。最終的に彼らが全員揃ったのは、商談予定時刻を20分以上も過ぎた後のことでした。すでに相手企業の代表とは連絡が取れず、ようやくつながった電話の先から返ってきたのは、冷たい一言、もう結構です。お引き取りください。その瞬間、現場にいた全員が凍りつきました。空気が止まり、誰もが言葉を失います。しかしワンはまだ諦めていませんでした。直接出向いて謝罪すればなんとかなるはずだ。行くぞ。そう言ってワンは再び歩き始めました。その声にも、かつての自信はなく、ただ追い詰められた焦りがにじんでいました。そんな中、その場にいた若手社員、リー、主への胸中にある決意が芽生えます。このままでは、会社が失うものが大きすぎる。彼は静かにスマートフォンの録音を開始、そして社内の連絡網を使って、上層部へと電話をかけました。今回の遅延の原因は、すべてマネージャー、ワンの独断と強引な行動にあります。淡々と、しかしはっきりと語られるリーの声に、他の部下たちも無言でうなずきます。誰もが、ついにこの瞬間が来たのだと悟っていました。その瞬間、ずっと抑えられていた不満と疑念が、一つの行動として動き出したのです。ようやく目的のビルにたどり着いたワンとその部下たち。しかし、そこに待っていたのは、
彼が想定していた商談の場ではなく、冷たい現実でした。受付に立った瞬間、女性スタッフが静かに言い放ちます。申し訳ございません。ご予約の時間を大幅に過ぎておりますので、本日の面会はお受けできません。その言葉に、ワンの顔がみるみる険しくなります。交通事情だ。日本の電車が悪い。なぜこっちが責められなければならないんだ。怒声がロビーに響き渡り、社員たちの視線が一斉に彼に集まりました。その中には、スマートフォンを取り出し、動画を撮影し始める者の姿も。周囲の空気が凍りつく中、ワンはさらに声を荒げて叫び続けます。我々は重要な取引相手だぞ。この程度の遅れで交渉を断るなど、無礼にも程がある。しかし、その言葉を遮るように、一人の男性が姿を現しました。商談相手である企業の担当者でした。その男は冷ややかな眼差しでワンを見据え、こう言い放ちます。約束の時間を守れない企業と、我々は取引しません。その一言に、ワンの顔から血の気が引きました。待ってくれ。説明させてくれ。懇願する彼を一別した後、担当者は無言で背を向け、そのままフロアの奥へと立ち去っていきます。何も言えず、何も得られず、その場に立ち尽くすワン。部下たちも言葉を失い、ただうつむくしかありませんでした。冷えた空気の中、誰一人として彼に手を差し伸べる者はいません。革靴の音すら重く響くロビーで、沈黙だけが彼を取り囲んでいました。俺は間違っていない。計画は完璧だった。小声でつぶやくその姿に、かつての自信や威圧感はみじんも残っていません。肩をすぼめ、壁にも垂れかかる姿は、ただの疲れ切った男そのものでした。そして、その無様な姿はすでに、インターネット上で拡散されつつありました。数日後、社内 SNS に投稿された一本の動画が話題をさらいます。満員電車に敗北した完璧主義男。それは、電車内での傍若無人な振る舞いを捉えた決定的な映像でした。肘打ち、割り込み、逆ギレ。映像には、彼が乗客に迷惑をかけ続ける姿が克明に映されていました。さらに、若手社員に、シュエが提出した録音データには、日本を侮辱する発言、部下の意見を一切聞き入れない高圧的な口調、そして無計画な強行スケジュールの全容が記録されていたのです。社内の評価は一気に反転。この男に会社の看板を背負わせていたのか。情報漏洩寸前の発言までしていたじゃないか。社内掲示板や社内 SNS は非難の嵐に包まれ、人事部もついに動かざるを得なくなります。後日、関係者全員に対して厳しい処分が発表されました。今回の件は、当社の社会的信用を大きく損なうものと判断する。該当社員は全員、中国内陸部の地方支社へ移動とする。それは事実上の左遷。インフラも通信も不便な支社に飛ばされるという決定に、社員たちは愕然とするしかありませんでした。ワン自身はその発表に表情一つ変えませんでしたが、誰の目にもその背中は沈み込んで見えました。かつて日本など格下の国だと笑っていたワン。今や、完全に信頼を失い、社内の誰からも擁護されない存在へと転落したのです。夕暮れの地方駅、冷たい風が吹き抜けるベンチに、ワンは一人腰を下ろしていました。肩を落とし、空を見上げながら、ぽつりとつぶやきます。もう、日本には二度といかん。誇りも信頼も失った男の背中には、かつての輝きはもうありませんでした。いつもご視聴ありがとうございます。